もちろんゴールはまだ見えていません。今日の続きが未来になる。いいわ、いいとこだ、いいとこ、一番いいとこだ。今日のこんな続きが人生ですよ。でも50年続きました。いや、これだからでしょ、これだから続いたんでしょ。出るものは仕方がございません。無理をする必要はないよ。高見大丈夫かい？高見大丈夫かなと思いましたけども、絶対わざとだろうと思いました。